どうも、セイラです。今回はなぜ多くの人が理解力を磨けていないのかということをね、話していこうかなというふうに思います。まあ、僕はね、過去に理解力を学ぶというですね、まあ、そういった3ヶ月講座っていうのをやったりとかしてて、まあ、その中でね、こう理解力っていうものがすごく大事だなっていうことを実感したし、コミュニケーションにおいて人を理解するっていう能力がどれだけ宝物になっているか、どれだけそのバックボーンになっているのかっていう部分が、顕著に出たというか、すごい理解した、それを理解した3ヶ月間だったなっていうふうな、そういった実感があったんですけど、まあ、そういうふうにですね、理解力っていうものを学びはしたんですけども、じゃあ完璧に人のことを、まあ、理解できるようになったのかって言ったら、まあ、全然そんなことはなくてですね、人の背景っていうものはたくさんあるわけですよね。例えば今20歳ならば20年間の背景があるでしょうし、40歳であれば倍のね、40年間の背景があるわけですよね。で、その人が発する、例えばバカっていう言葉であったりだとか、ありがとうっていう言葉一つを取ったとしても、その言葉の裏には膨大な情報があるわけなんですよね。そのありがとうを言うまでに、例えば過去の出来事があって辛い出来事があったりだとか、逆にね、すごく楽しかった出来事があったりだとか、そういった思い出が全てこもったありがとうかもしれないわけなんですよね。で、こういうふうに目の前の人の問題、あるいは自分の問題、全てにおいて背景にはたくさんの情報があると思ってほしいんですね。相手が私のことなんてほっといてよっていうこの一つの言葉を取ったとしても、私のことを放っておいてって言っている言葉の背景には、私のことを放っておいてという言葉では表せられないほどの情報っていうのが隠れているわけなんですよね。本当は相手をしてほしいっていうふうに思っているかもしれないし、でも本当は相手をしてほしいって思うことによって人から嫌な目で見られたっていう過去があるのかもしれない。こういうふうな情報がたくさんあるわけですよね。なので理解っていうのはそう簡単なものではないし、相手のことを察するっていう力はね、もうずっと一生磨き続けていかなければいけないなっていうふうに思っているわけなんですけども、多くの場合ね、こうコミュニケーションっていうものを学ぼうとしたりだとか、人との関係に悩みやすい人っていうのは、何かを学べば変わるというふうに考える人っていうのが非常に多い気がしているんですね。もちろん学ぶことはすごく大切です。新しい知識っていうものを取り入れて自分の中に採用していくっていうことはめちゃめちゃ大事になってくるわけではあるんですけれども、それを学んだ結果ですね、日常生活にどう活かしているのかっていう部分が一番大事なわけで、これは要するに、例えばスーパーで、カレーを作ろうと、まあ、スーパーでカレーを作ったらちょっとやべえやつだから家でね、カレーを作ろうって思ってスーパーに行きました。で、スーパーに行ってですね、じゃあカレーに入れるものは何だろう、あ、じゃがいもいるな、人参いるな、お肉いるなと、そういうふうにまあいろんなものを買ってきて、家着いて、まあ家着いて買ってきたからなんかもう満足しちゃったと、買ってきても満足しちゃったからカレーを作らずにそのまま放置して、材料を腐らせてしまったみたいな、それってバカのやることですよね、確実にね。なんかまあ僕とかもね、油断したらやりそうな気がしますけどね、買ったこと忘れちゃってとかね、よく納豆とかの賞味期限切らしちゃうので、そんなことやっちゃうわけですけども、これが知識においても起こってしまっているよねということなんですよね。つまり理解っていうもの、まあコミュニケーションの知識とかも全般ですけども、そういったものを取り入れた結果何もしなかった、へえそうなんだで終わってしまったというのは何の意味もないよねっていうことなんですよね。その中から一つでも自分の日常に何かを生かしていくっていうことがすごく大切ですし、そうやって自分の人生っていうものは変えていくものなわけです。なので理解っていうものは普段からの意識のことを言っているわけであって、ただの知識ではないんですよね。ここを、間違ってしまってはいけないよということなんですよ。特に日本人はインプット型だというふうに言われていて、入れてばかりだと、頭に入れて学ぶんだけども、それを実際に意識して生活しようとしないと、だから変わらないんだよっていうことはよく言われると思います。なのでね、一日一つでもいいからテーマを決める。もちろんね、学んだことすべてやりなさいっていうわけではないんですよ。そんなことできないでしょ絶対にっていう話で、学んで持っておくだけでも確かに価値はあるんですよ。で、それが自分の必要な時にパッて出てきてパッて動けたらもちろんいいわけですけども、理解っていう部分においては普段から相手とコミュニケーションを取る時に使っていかないと変わらない部分ではあるわけなんですよね。
や本当に反復練習っていうのが非常に大事になってくるし、どれだけ普段からそこに意識を向けているかっていうのが自分自身を作っていくっていうことなんですよね。で、僕が本日ですね、本当にこう生々しく経験したというか、生々しくは別にないんだけど、まあなんかこう、いつもね、こうお店の前とかを掃除するっていうことをしてるんですよ。あんまよくわかんないかもしれないんですけど、まあこう僕がね、お手伝いに入らせてもらっている、お店とか、まあそのね、お店の界隈ですよね。まあその仲間内のお店みたいなところも、全般的に僕は掃除をするっていうことをしているんですけども、そこの、まあ、お店の前をね、綺麗にするという任務が僕にはあるわけですよ。なのでですね、まあ、YouTube も撮らずに、ひたすらそうやって掃除をしてたりするわけなんですけど、そこへですね、まあ、そこのお店の人がやってきてですね、まあ、いつもありがとうねとか、言いながら、こう、シャッター閉まってるじゃないですか、お店っていうのは。で、そのシャッターを開けようとしていたんですよ。で、シャッターを開けようとしているときに、まあ女性だし、僕より身長がちっちゃかったんですよね。まあ当然ですよね。僕身長183センチあって結構大きいので、なのでまあ女性で僕より大きい人っていうのはかなり巨人になってくるので、まあ全然巨人でもね、だから悪いとか言わないですけど、そんなこと言ってるわけじゃないけど、まあなかなか少ないと思うんですよね。僕より少ない女性、少ないじゃない、僕より大きい女性っていうのは少ないと思うので、まあシャッター開けるときもね、きっと、いろいろ大変だろうなと思ったんですよ。でもだからといってなんか僕がね違う仕事にちゃちゃ入れるのも違うなと思ったので、とりあえずこう近くにあるものを避けてあげようっていうふうに思ったんですよ。だから、その女性がシャッターを開けようとしている時に、あのシャッターを上から下ろしてくる時に使う棒があるんですけど、まあ、その鉄の棒を避けたんですよね。でその鉄の棒を避けたら、その女性に、あ、それ使うからって言われて、僕正直これ下ろす時用の棒なのに何に使うんだろうなっていう風に思ったんですよ。するとその女性がその棒を使ってシャッター上に上げたんですよね。あ、そうだったんだみたいな風に思って、僕身長が高いからそんなことならないんですよね。だから僕がシャッターを開ける時っていうのは僕が自分で下から上まで手でできてしまうんですよ。だから身長が低い人のそのシャッターを上げれないっていう問題に気づけなかったわけなんですよね。こういうところに普段から意識を向けていないから僕は分からなかったっていうことなんですよ。自分は自分の感覚の中だけで生きているから、シャッターを開けるとき目の前の人がこの棒が必要かどうかが分からなかったっていうことなんですよね。で、今回はそれに気づかされたということなんですよ。で、こういうふうにね、こう普段から人の気持ちになったりだとか、この人だったらこの視点をどう見るんだろう、この俺をどういうふうにしなきゃいけないんだろうっていうふうに思いを馳せていないから気づけないようになってくるわけなんですよね。だから気が利く人利かない人の違いって、そうやって普段からこの人の目線あの人の目線で考えれる人だなっていうふうに思ってて、で僕はそれができてなかったなって今日すごい反省したんですよね。まあそういった些細なことかもしれないし、いやそれ別にいいでしょうって思う人もいるかもしれないんだけど、でも自分が成長するっていうところにおいて、こういった些細なことっていうのは、今回の問題が些細なことだっただけで、本当にね、こう、問題、大きな問題の時にやってしまう可能性もあるわけなんですよ。つまり小さな問題の時に気づいておかないと大きな問題を生み出してしまうっていうことなんですよね。これは人間関係でも全て同じです。普段からね、些細なことだと言って無視をしていた、スルーしていた、些細なことだと思っていたことが、現象だけ変わって大きく返ってくると。でも根本にあった問題っていうのは相手を理解していなかった、相手に思いを馳せていなかったっていうことだったりするっていうのは結構あることなんですよね。うん。だから普段から目の前の人に嘘をつく癖がついていて、いつの間にかねそれが規模が大きくなって会社ぐるみで人に嘘をつくようになっていて、まあ、警察に捕まっちゃったとかっていうのは、まあ、典型的な例だと思いますけど、こういうふうに些細なことっていうのは全て雛形になっていますから、それが大きくなっていくわけなんですよね、掛け算式に。で、だから普段からやってることっていうことをいい方向に持っていけば、それが逆に雛形になってきていい現実っていうものが生まれてくるよねということなんですよ。だから目の前の人の思いであったりとか、この人はどういうふうな景色を見ているのかっていうのは常に考えた方がよくて、自分が思っている普通とか常識っていうのは本当に限定的な自分だけの世界なんだっていうことを覚えておかなければいけないなっていうふうに思うんですよね。だからそうやって自分の中でですね、自分の常識だけに偏るのではなく、自分の感覚だけに頼るのではなく、
目の前の人はどういうふうな景色を見ていて、どういうふうに思っていて、どういうふうに感じているのかっていうところに今よりも少しでもね思いを馳せられるようになってくると、自分の理解力っていうのはどんどん上がっていくわけです。なのでね、これは本当こう机に向かって学べるものではないですし、普段から自分がね、自分の足を動かして、手を動かして、目を動かして、頭を動かして見ていくものになってくるわけですから、普段からね、本当に見て、いろんな人を見ていっていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。僕は一時期ね、電車に乗ったりとかした時に、この人のいいところなんだろうとか、あ、この人が今この電車に乗るまでのストーリーをちょっと考えてみようとか、なんかそんなことをしながらですね、相手の背景を見るっていうことを意識していたので、まあそういうふうにね、この人ってなぜ今ここに乗っているんだろうっていうのを考えたりとか、この人のいいところってどこだろうっていうふうに探してみたりとか、そういうふうにちょっとでもね、こう相手に意識を向けるっていうことをやっていくと、こう見えてくる世界も変わってくるんじゃないのかなというふうに思いますので、ぜひやっていただけたらなというふうに思います。でですね、まあ先日から紹介していますようにですね、まあそろそろ本当にこう本格的にですね、オンライン飲み会っていうものをやっていきたいなっていうふうに思っております。で、まあオンライン飲み会はね、こう随時講座に参加しているメンバーから、最終的にはコミュニティのメンバーですね、無料のコミュニティのメンバーにまで、こうバトンをパスしていこうかなというふうには思っていますので、まあこうそういうのにもね、ちょっと参加して、こう僕とですね、こう楽しく喋っていただける方、いましたらですね、下の LINE ところに登録していただいて、 LINE 登録していただいたらね、こう LINE のメッセージの中に僕のメールコミュニティの参加入り口も入っていますので、ぜひそちらから参加しておいていただけたらなというふうに思います。っていうふうな感じでですね、まあ今回はこの辺で終わりにしておきたいなというふうに思います。セイラでした。ありがとうございました。